また来ちゃったよ。誕生日。どうも。トッシーです。実は、あともう少しで誕生日が来るというわけなんですけども、誕生日はね、すぐ普通に過ごすにはちょっとね、もったいないと思います。やっぱネタにしないと。ということで考えたのが、ちょっと待って、ちょっと気づきません。画面ちょっと明るいです。なんだと思います？実はですね、見てください。照明買っちゃいました。いやー、明るいですね。素晴らしい。お化け屋敷みたい。でですね、話を戻して、今回は誕生日をね、祝ってもらった数だけくしゃみをしようというね、そういう企画でございます。そう、くしゃみで思い出したんですけどね、うちの家系はですね、くしゃみがね、百獣の王みたいなね、人がいるんですよ。僕4人家族なんで、母と妹がですね、すごいんですよね。百獣の王、じゃあちょっと再現しましょう、再現。母のくしゃみの仕方。みたいな。次、百獣の王。例えてるものが百獣王っていうね、百獣王を再現したら百獣王ですから、妹ね、妹。11時45分、あと15分なんですけど、11時45分ということでね、あんまちょっと大きい声出せないという。ということでですね、本題戻して。そうそう、あとだから15分だからちょっとツイッターでちょっとつぶやきます。うわー。そうですね、とりあえずルールを話します。ツイッターの方につぶやきます。LINE の方のタイムラインにもつぶやきます。両方の祝ってもらった数だけ、くしゃみをしたいと思います。個人トークでも、あと、ツイッターだと、DM、ダイレクトメッセージでも、その対象としたいと思います。僕最近ちょっと、そう、じゃあ宣伝しよう、せっかくだから。僕最近ちょっとバインをやってましてね、大体ですけど、2日に1遍ぐらい投稿してるんで、よかったらバインの方のフォローもよろしくお願いします。ちょっともう一回、始まった。風俗大好き。質問お1、花。好きなもの。動画の最後に Twitter のアカウント一応載せてるんですけど、よかったら Twitter フォローください。フォローすると昇天します。0時になりましたね。よし、じゃあ行くぞ。まず Twitter。でもさっきなんかもうコメント来てた気がする。もう来てますね。もう1来てます。1。ちょっと待って、切るかな？一くしゃみ。切るぞ。なるか？来ない、どうしよう。ってだけやろうか。もう来てる。もうとりあえず投稿だけさせてコメントを来させる。右で行こうかね。右でいけちゃうんだけど入られちゃうな。俺ド M かな。ド M 大好き。じゃなく知ってます。スティッチっていうんですよ。風俗がすごい大好きなんです。スティッチ風俗大好き。待って、とりあえず今もう2つちょっともう来てる。2回本当はもうくしゃみを本当はやらないといけない。待って、これ俺予想してないんだけど、事故ってんだけど、動画的に。ありがとう。血出ちゃった。どうしよう。1、2、3、4、5。次10回目。ダメだ。やっぱ麻痺ってるわ。鼻が麻痺ってる。ダメです。鼻が麻痺っててね、無理そうだわ、ちょっとこれ。そう。今日学校でですね、いろいろプレゼントというものをもらったんで、紹介をしていきたいと思います。これはポップコーンですね。ありがとう。あと、これをもらいました。誕生日おめでとう的なね、これ、メントスコーラやった動画。素晴らしい。ということでね、くしゃみはね、ちょっと鼻がもうね、麻痺っちゃっててね、9回目ぐらいで、この辺で断念しておきます。ですが、今日、いろいろね、学校の歌、お祝いリプ、コメント、ありがとうございます。